ビットロッカーってどうなの？使った方がいい？セキュリティ重視ならめちゃくちゃ優秀です。ドライブ全体を暗号化して盗まれても中身を見れないようにするものです。おすすめなのはノートパソコンを外に持ち出す人、会社の機密ファイルを扱う人、万が一の紛失、盗難に備えたい人。でも注意が必要です。パスワードや回復キーを忘れると中身は本当に完全に読めなくなります。セキュリティは最強だけど自己責任です。基本はかける必要はないと思います。開けなくなった時のリスクがあまりにも高いです。納入するならキーのバックアップは絶対に忘れないでください。